皆さんこんにちは、エイボンシーライダーでございます。いつもご視聴していただきありがとうございます。この度ですね、バスドラム用のマイクをちょっと作ってみようかと思い、動画を作ることにしました。通常はですね、私が今使っているのはバスドラム専用のダイナミックマイクを使っているんですが、ちょっと低音がですね足りないというか、厚みを増したいということで、まあ、いろいろ考えたんですけど、スピーカーを使ったスピーカーユニットを使ったマイクを作ってみようと思います。サブキックというのがまあこんな感じのやつですよね。それが出てたんですが、それが今は、残念ながらもう売ってないで、サウンドハウスさんからも出てはいるんですが、実はちょっとそのマイク以前使ったことがあるんですけど、確かにローは出るのは出るんです、出るのは出るんですけど、ちょっと私が望んでいるサウンドではなかったので、まあ今回自分で作ってみようと思いました。で、どういう感じかというとですね、材料はこちらになります。まずこれがエンクロージャーですね。エンクロージャーと言ってもですね、これ私が前何か改造しようと思ってですね、ヤマハの10インチのタムタムなんですけど、これをちょっと使おうかとそう思いました。で、まあ使ってみます。それとですね、まあこれが要はウーファーですね。今回これ10インチ25センチのウーファーを使うことにしたんですが、なぜこれを使うかというと、ご紹介したこれエンクロージャー、ここにほらこれスポーンと入っちゃうんですね。これちょうどいい感じで、それともう一つ、実はそのサブキックもそうですけど、今販売されてるこのスピーカーユニットを使ったウーファーは口径が小さいです。まあ15センチ前後なので、私の使ってるバスドラムが26インチなので、26インチだとまあ低音がよく出ます。26インチはで、前使った時はそのサウンドハウスさんで販売 してるやつを使ったんですけど、ちょっと なんていうんですかね、F0 って最低共振周波数帯、 F0 が多分そんなに低くないと思うんですよね。なのでバスドラムの低域を拾いきれないような気がしました。で、今回は F0 が低いユニット、この25センチのウーファーを使うことにしました。本当は12インチ、30センチのものを使いたかったんですけど、まああまり大きくても取り回しも大変ですし、25センチでとりあえずやってみようと、そういう感じでございます。ウーファーがここに入ります。じゃあこのこれぴったりなんですよね。これがこのまさにぴったりなんで、ここのあれをどうしようと、セットを固定をどうしよう、いろいろ考えたんですが、これがあったんですよね。マッフルヘッドです。このままここにすっぽり入れて置いてですよ、これをつけてしまえばぴったりなんですよね。これヘッド貼るような感じ、しかもこれ網なので、なんだろう、これ移動中にこの紙破ったり しませんから、これでということで、こういう感じで作っていきたいと思います。これはですね、私がまあ部品をばらしたやつです。これ何かのスネアドラムのラグなんですけど、これがまあちょうどこういう感じですよね。ここにこうつく感じ。これ取っ手です、ここ。あとこれ。じゃあ、今から、この作業です。
これこのラグを取り付けていきます。ラグの取り付けが終わりました。こんな感じです。先ほどはここは何もなかったんですが、ドリルで穴を開けてですね、このラグを取り付けました。あっという間です。5分ぐらいで終わりました。で、次にやることなんですが、この穴ですね、この空気穴にこのマイク端子、これをつけます。ここにどうやって穴を開けるかというと、これです。このホールソーを使って、これでドリルで穴を開けたいと思います。それではちょっと作業します。ご覧のように丸く綺麗な穴が開きました。それではちょっと入れてみましょう。入りましたね。はい、これで OK です。で、次はですね、これちょっと一回外して、スピーカーユニットとこの、端子のハンダ付けなんですが、これ今度逆になります。はい、ハンダ終わりました。まあこういう感じですね。これ映ってますよね。これスピーカーユニットがこうなってて、あとはこれですね、このマイク端子。これ最後ちょっとあれですね、はい、これで完了です。まず練習用のマッフルヘッドがここに入ります。そしてフープを取り付けます。これで完了ですね。さあ、これでヘッドを締めていきます。こういう感じですね。もう全然普通に貼れてます。で、ウーファーのエッジは当たってないですね。大丈夫そうですね。エッジは当たってません。まあ、後ろから見ると中はこういう感じです。はい、ということで無事完了しました。これです。これでございます。前から見ると普通の練習用のタムタムっていう感じですけど、後ろ見るとこういう感じになってますね。先ほどですね、これがマイクホルダー、かなり重いです。重量的にはもう3キロ以上あるので、下からとか横からは不可能なので、上からフライングさせる感じですね。これがまず一つ。あとこれが、持ち運びの際に使う取っ手ですね。そしてこれが、マイク端子、こんな感じになります。じゃあちょっとサウンドチェックをしてみましょう。まあ、このミキサーを使ってですね、カメラにはつないでないんですけど、私がちょっと確認したいと思います。まあ、これは普通のマイクですけど、ダイナミックマイクで普通になってます。じゃあこれをですね、このバスドラム用のサブウーファーを使用した、お、インピーダンスが4オームなので、確かにレベルは高いは高いんですけど、低音がすごいな。いや、これは楽しみですね。
じゃあ、あとはスタジオでですね、実際ドラムセットに、これをセットして、やってみたいと思います。はい、それでは、先ほど作ったスピーカーマイクですね。これのセットが完了しました。まあ、こんな感じです。で、今日は私の大きい方のドラムセットでやりたいと思います。バストラは26インチです。で、いつも使ってるバストラ用のマイクがこちら。で、今回がこちら。で、イコライザーは全部もう、フラットにします。まあ、これですね。ちょっと小さい方のミキサーで。こちら側が通常のバストラマイク。こちらが今回作ったバストラ用のマイク。入力レベルは、インピーダンスが全然違うので、こちらはですね、割れない程度にセットしたいと思います。イコライザーはご覧の通り、全部フラットです。レベルはこれから調節いたします。それでは、どのような違いがあるかやってみたいと思います。ちなみに、録音はこちらのですね、フィールドレコーダーを使ってやりたいと思います。